弱々しく弓を演じますから、女優ですから、私女優ですから、これからみんなごめん、できない、無理、助けて、お願いってやるから、まあ内密でこの強い弓はここだけの話ということでよろしく頼む。怪物くん、いってらっしゃいませ。お付き合いいただきましてありがとうございます。今日一日お仕事頑張ってください。明日は3日間3連休、イエイイエイイエイで、私は毎日日曜日、イエイイエイイエイ。瞑想女優です。瞑想女優。そうそうそう。瞑想女優。ナイスです。はい。またね、ありがとうございます。本当にね、楽しいひとときを、本当に怪物くんのね、おかげですごくいい気分させてもらってます。結構私こう見えても根に持つんです。手に持つんです。なんかサバサバしてませんから。 ね、ありがとうございます。すいません、引き止めちゃって。ありがとうございます。ではまたお越しくださいませ。今日とか料理配信ができたらいいなと思って、料理配信めっちゃちょっとハマってしまった。楽しい、自分がすごく楽しい。そうそう、だから料理配信はね、今日はね、何作ろうかなって、そうするとね、めんどくさい料理ができるっていうことで、みんな幸せになる。私も幸せ。リスナーさんもなんか面白がってくれる。そう、バレバレのジェットコースターは、本当ですよね。そうなんですよ。だから、私に沼っちゃって。沼っちゃって。みんな、私に沼ってますか？この沼ってるっていうことは使いたいかな、神と。私に沼っちゃって。ジェットコースター。そうなんですよ。ジェットコースターってね、本当なんですよ。いろいろな私がいる、いろんな弓がいる。もうね、魅力的。ありがとうございます。私の、あなたも私の朝に似ています。あら、本当ですか？ナイスです。沼と弓、なんか泥みたいじゃない？なんか泥、沼と弓。もっと綺麗な名前がいい。もっと綺麗な名前がいい。沼と弓って沼ってるけどさ、違った、なんか泥じゃない？ また安い弓になんか似てるような感じ。西村誠さん、沼と、うっさい弓、沼と弓、泥って、そう、泥じゃないか、沼って泥みたいな感じで、沼ってさ、感じでさ、沼っちゃってとかっていうのはなんかいいけどさ、沼って沼でしょ、沼ってさ、泥でしょ、そこにこうはまってこう抜き出せなくなるのが沼なんでしょ、沼と弓。ありがとうございます。ケイクさん、また今日も来てくれてありがとうございます。どうも皆様いらっしゃいませ。私まだまつげがないですけども、まあまあ化粧が完成しております。おはようございます、バンタ様。ありがとうございます。ね、ご丁寧にありがとうございます。まつげ忘れた。下がまつげ。まつげ持ってきていい？ まつげを忘れた。まつげ。まだ美容院予約するの忘れた。今日の夜の献立どうしようかな。豚のバラ肉がね、昨日半額で買ったんですよね。あと鶏肉もある。それとあとはね、もやしもある。まあやっぱりね、私ね、料理が苦手ですので、まあ野菜炒めぐらいしかできませんかしら。野菜炒めかな。豚汁作ろう。豚汁。でもごぼうがないや。どうしよう。何があった？卵とウインナーと牛肉。何作ったらいい？防水予想のシワ、まつげで完了。そうですね、防水塗装の。まだまつげができてない。そうですね、もう大体結構今日まあまあさ、いい感じですよね。自分のこと語るとあれかもしれない。西村さん、今日ご飯何する？何作ればいい？豚肉と、何があった？小松菜もある。小松菜も。あとキャベツも少々。あと、もやし。昨日ちょっと半額だったので、もやしとキャベツの、ほらパックである、洗わなくていいよって、ぶっ込むだけで大丈夫よってやつ。やつって言っちゃった。やつじゃダメ。ぶっ込むだけで OK なものでございます。西村さん運転中だ。ダメだ。いいですよ、西村さん。打たないでよ。どうせ野菜炒めだろうって。そう、野菜炒め。そうだよね、野菜炒めで決定で。はい。今日はね、すっぴんだったんですよ。で、それで、もうまた書いちゃった。私もう可愛く、今日はね、すっぴんだったんですよ。で、もう皆様のおかげでね、早く化粧しろって言って、煽られながら化粧しました。まだね、まつげの方がないんですけど、まつげは洗面所に忘れてしまったので、もやしはサラダで。もやし
ごめん、野菜食べちか無理だ。あのね、もやしはね、なんでかって言ったら、なんで野菜炒めになるっていうかね、もやしとあのキャベツが入ってる、ほら、人参とかキャベツとか入ってるやつ、ほら、入れればいいだけの、あるじゃないですか。だからね、サラダはダメだな。あと何かある？あ、ゴンタさん、大変失礼しました。どうせこういうの書いてもね、言うこと聞かないからな、ゆみちゃんはな。何がいいかな。豚汁は、あ、でも、ごぼう買ってこいかな、ごぼう。ごぼう買ってきて。あるものだけで作った方がいいのかな。私、無駄に買っちゃうんだよな。買い物するのやめよう、今日は。そうだね。野菜炒め。あ、いいこと考えた。毎日野菜炒め。いや、昨日野菜炒めじゃないんだよ、あれ。小松菜炒めなんだよ。もう炒め物の。うん、そうですね。じゃあこれから愛ちゃんと二人でむちゃさんをお料理しようかな。いただきます、いただきます、ごちそうさまです。そう、二人でいつも話してるんです。むちゃさんはどうせ私たちは相手にしてくれるはずがないよねって言ってるもんね、愛ちゃん。そう、あ、鮭があった。鮭と野菜炒めと味噌汁、これでよくない。あ、それで大人のカニカマ、そう、大人のカニカマ昨日出すの忘れた、うん、昨日はほら、小松菜の炒め物と、味噌汁と、あと、キムチと、キュウリ、あ、キュウリとトマトの教えてもらったのね、西村さんからね、あのオリーブじゃないけどね、ごま油だったんですけど、で教えてもらったのでしょ。であと、そうだから大人のカニカマを出すの忘れちゃったんですよ。違うんだよ、そんなことで、むちゃさんはね、素敵な人だよねって言って、あーちゃんとね話してるんですよって言って、まあね、変な話ね、あのお願いしてもね、もうお断りですよねって。そう、うん、あ、目の前置いといて、そう、忘れちゃったの。いや、もう一回入れたんですよ、もう一回ね。そう、大人のカニカマ見る、大人のカニカマがあったの、それを出すの忘れちゃった。昨日料理配信をしてまして、今日のメニューはこちらにある。だからね、やっぱりね、あの苦手なんですけど料理は、でも手元は映しながら、あの包丁さばきとかできないけど、やっぱり料理出来上がったのだけは見せ